universosencilla.com. セイントセイヤ、ソルジャーズソウル、一丁やってやるぜ。さあ、大いなる戦いがあなたは負けることはない。私は信じています。第8の球、天活球へ突入した聖夜と紫龍。そこを守護していたのはサソリ座スコーピオンのミロだった。ミロの放ったスカーレットニードルは聖夜と紫龍を一瞬のうちに倒してしまうのだった。他愛のないとは言うまい。この天活球まで登ってきただけでも大したものだ。だがブロンズセイントはこの二人の他にまだ何人かいたはずだが。バカな。お前はキングナスの氷河。氷河、蘇ったのか。ああ、シュンが自分の命を、凍りついていた俺の体に熱い命を吹き込んでくれた。さあ、立て二人とも。そしてみんなで強行のままで乗り込むぜ。夢だな。貴様たちが強行のままでたどり着くなど、所詮夢というのだ。俺たちにとって夢とは、決して不可能を意味する言葉じゃない。夢とは信じ、貫き通すものだ。何？この結晶は？カリツォ！見ろよ、今度はお前が動けなくなる番だ。セイヤ、シリュウ、シュンを連れて先に行ってくれ。俺はミロを倒してからお前たちの後を追う。男の勝負に言葉は不要。我が友に免じて命だけは許してもいいぞ。ファイト！その程度の結晶で私の動きを完璧に封じ込めたつもりか。セイヤたちが天活球を去るのでおとなしくしてもらいたかっただけだ。よかろう。望み通り、このスコーピオンのミロが全力を持って相手をしてやる。たかだかブロンズ数人でゴールドセイントの守る12球を突破できると本気で思っている。できるかどうかなどじゃ考えていない。いくらかの見栄えだ。俺のコスモでそれを可能に変えてみせる。スカーレットニードル、言ったはずだ。これが見ろ、この攻撃によって倒れてもらうと。あなたの毒針にやられも、何かしたのか。正しく待つわけにはいかない。キグナスの闘気を受けろ。スカーレットニードル、アンサレット。やべ、こっちが鹿。前、反響よ。ダイヤモンドダスト。ケイオー、降りつく。ウィナー。クールに徹して敵を撃つ。増兵がいくら集まってもセイントには無力。この程度の闘気では通用しないと言ったはず。それよりも自分の体を見てみろ。バカな。これは俺の体にスカーレットニードルでサソリ座の軌跡を。スカーレットニードルは相手の体にサソリ座の星を表す15のシンクの針を突き立てる技だ。そして最後のアンタレスを打ち込めば、その相手は確実に死ぬ。ならば、その前に、見ろ、
あなたを倒さねば。いい加減にしないか、ヒョウガ。君には神の気持ちがわからんのか。神は天秤級で、君の実力と決意の強さ、セブンセンシズに目覚めることができるか試したのだ。しかし君は甘さを捨てきれなかった。神は最後の情けで君を氷の棺に閉じ込めたのだ。仮死状態からいつか蘇る日も来ようとな。か、カミュ、そうだったのか。カミュに免じて命だけは助けてやる。数日もすれば再び五感も戻ってくるだろう。余計なお世話だ。見ろよ、生死を共にすると誓った友が必死に戦っている中、一人だけ生き延びて何になる。この氷河にとって今この時代に生きているということに価値があるのだ。辛くとも苦しくとも熱い血潮を分け合った素晴らしい奴らと同じ時を歩んでいるということが喜びなのだ。氷河、君はたとえ五感すべて失われようと、この命尽きるまで戦いはやめん。このキグナスの翼がある限り、この戦い、このミロが制してみせよう。ファイ！神だ。命を落として戦うことこそが、セイントとして生きた証の。俺は氷河にとどめを刺すことで、それに応えよう。それは俺が、氷河を真のセイントと認めたからだ。その程度か。終わりだ。氷河よ、君にとって命を助けるというのは侮辱になる。正々堂々と戦い、何かしたのか、全力で奪う。見ろ、俺はたとえシストも前に進む。その程度か。アテナのため、友のために。終わりだ。その程度か。そろそろ限界のようだな、氷河。幸福を選べとは言わん。お前の息の根を届けやる。どれだけ力の差があろうと、俺は戦い続ける。このキングナスの翼がある限り、受けられるかというのはキングナスの闘気。オーロラサンダーアタック。盛りつく。ウィナー。男なら最後まで自分の立場で戦い抜くのみ。勝負あったな。スカーレットニードル、アンタレス。氷河、君が望んだ通り正々堂々と戦って死ねて本望だろう。何？スコーピオン15の星が陶器となって打ち込まれている。俺がアンタレスを打ち込む間に、急所である15の生命点を、ゴールドクロスをまとっていなければ絶命していたのは俺の方だった。意識を失っていながら、これ以上どこへ行こうとする。氷河、君は残された数分の命をあくまでも全身のために使おうというのか。このブロンズセイントたちが守る木戸沙織こそ本当のアテナなのか。だとしたら俺たちは。今
一度目の新王天をついた。これで止血とともに五感も少しは回復する。なぜ俺の命を助けた？見てみたくなったからよ。君たちがどこまで行けるのか、この戦いの行方をな。